グランドキャニオンの夕日です。わーい。これは今回の旅の最後の国立公園になる予定です。だから最後の夕日かな。カップいいね。女同士。私たちはさながらレズビアンカップルです。いいよね。いいよ。だってもうそれしかない選択肢。やっぱ私男かね。当たり前じゃん。そっか。背が低いけどいいのか。デコボコカップ。養ってくれる？うん。紐でいい？うん。それはダメ。やることやってくれる。